大天使ミカエルからのメッセージ。カード開けていきます。これがあなたの人生の目的ですというカードです。あなたは叱るべき方向に進んでいます。驚きや喜び、興奮を感じるような仕事や活動にすでに出会っているのではないでしょうか。すでにその仕事についている方もいれば、趣味として活動している方や、すごく興味を惹かれるものに出会ったばかりの方もいらっしゃるんじゃないでしょうか。うすうす感じていると思いますが、それはあなたの人生の目的です。これまでの人生を大きく変えてくれるものとなるかもしれません。この出会いを大切にし、しっかりと守っていってください。